皆さんこんにちは、さくらんです。ユーグリーンから新しくネクソードモバイルバッテリーシリーズが発売されました。発売されたのはこちらの5種類。今回は一番コンパクトなこちらのモデルと一番容量の大きなこちらのモデルを紹介したいと思います。商品のリンクは概要欄に貼っていますので、気になった方はぜひチェックしてみてください。まずはこちら、ユーグリーンのネクソード 5000mAh パワーバンク with ビルトイン USB-C コネクタ、 USB-C 端子一体型、小型でコンパクト、外出時に便利なモバイルバッテリーです。内容物はこんな感じです。光沢感のあるグレーの外観、上部には USB Type-C 端子が搭載、キャップがロボットになっていて可愛いです。側面には USB Type-C ポート搭載、背面には折りたたみ式のスタンド付きです。底面には液晶が搭載され、こちらのボタンを押すとバッテリー残量が表示されます。一目で残量がわかるようになっていて便利です。サイズは横幅約 7.9 センチ、縦幅約 3.8 センチ、厚さ約 2.6 センチ、重さは約 110 グラムです。バッテリー容量は 5000mAh、 iPhone 15は 1.14 回、 Galaxy S24 は 0.98 回充電可能。 USB-C コネクタが搭載されているので、ケーブル不要でスマホなどを充電することができます。厚さ 2.5 ミリまでのケースはつけたままでも充電可能。モバイルバッテリーは軽量なので、スマホにつけたままでも問題なく操作できますが、スタンド付きなのでスタンドに立てて使用できるのもとっても便利。側面の Type-C ポートではイヤホンなども充電することができます。両方とも PD20W、 高出力の急速充電対応、30分でiPhone 15を 55% まで充電することができます。可愛いキャップ付きで安心して持ち運びができますね。モバイルバッテリー本体の充電時間を計測してみましょう。現在の残量はゼロです。以前紹介したユーグリーンのネクソード X160W の充電器で充電してみました。99% から 100% になるまでに20分ほど時間がかかりましたが、だいたい2時間20分ほどでフル充電できました。またパススルー機能搭載なので、モバイルバッテリー本体の充電をしながらスマホを充電することもできます。ネクソード 5000mAh パワーバンク with ビルトイン USB-C コネクタはUSB-C 端子一体型でケーブル不要、コンパクトで持ち運びにとても便利なモバイルバッテリー。外出先でケーブルを忘れてしまって充電できないとなることがありません。残量が一目でわかる液晶や便利なスタンド付きなのもおすすめのポイント。ちょっと充電したいなーという時にあると便利なモバイルバッテリーです。次はこちら、ユーグリーンのネクソード 48000mAh ファーストチャージングパワーバンクです。大容量、最大5台のデバイスを同時充電できるモバイルバッテリーです。かなりの大きさなので、モバイルバッテリーというよりはポータブル電源に近いような感じですね。内容物はこんな感じです。こちらも光沢感のあるグレーの外観、真ん中にあるボタンは電源ボタン、前面には残量などが表示される液晶画面、 USB Type-A ポートが2つ、 USB Type-C ポートが3つ搭載されています。大きな持ち手がついていて、
底面と背面にはゴム素材の滑り止めがついています。寝かせたままでも立てても使用できますね。こちらには LED ライトが搭載されています。サイズは横幅約 7.7cm、 縦幅約 14.5cm、 厚さ約 10.6cm、 重さは約 1635g です。しっかり重量はありますが、持ち手があるので持ち運びやすくなっています。バッテリー容量は 48,000mAh。 iPhone 15 Pro を 10.8 回、15インチの M2 MacBook Air は 1.1 回充電することができるパワーモンスターモデルです。Type-C In-Out 3 は PD3.1 対応。単一仕様で最大出力 140W の超急速充電が可能です。Type-C の Out 4と5は最大出力 100W となっています。Type-A は2つとも 22.5W となっています。Type-C ポートを3つ同時使用した場合の電力配分はそれぞれ 100W となり、合計 300W の出力に対応しています。ノートパソコンを充電するために必要な W 数はだいたい 65W から 100W ほどなので、Type-C ポート3つで同時に3台のノートパソコンを充電することもできます。このように最大5つのデバイスを同時に充電することができます。ポートを5つ使用した場合の電力配分は、Type-A はそれぞれ 7.5W、Type-C In-Out 3は 100W、Type-C の Out 4と5は 7.5W となっています。詳しい電力配分は公式の Amazon サイトに記載されているので、ぜひチェックしてみてください。LED ライトは通常点灯、ハイライト、SOS モードの3つのモードに切り替えることができます。通常点灯は約150時間、ハイライトは約115時間、SOS モードは約115時間使用可能です。本体の充電も PD3.1 140W の急速充電に対応しています。こちらも Nexode X 160W の 140W 出力で充電してみました。 130W ほど出ていますね。このまま 100% になるまで待ちたいと思います。充電が 100% になりました。約1時間43分でフル充電できました。先ほどのモバイルバッテリーは 5000mAh でフル充電に約2時間20分ほど。こちらは 48000mAh で約1時間43分なのでめちゃくちゃ早いですね。このように本体を充電しながら他の機器へ急速充電ができるパススルー機能も搭載されています。Nexode 48000mAh ファーストチャージングパワーバンクは容量 48000mAh の大容量モバイルバッテリー、入出力とも最大 USB PD3.1 140W での急速充電対応、 Type-C ポート3つ使用時それぞれ 100W 出力、合計 300W の出力に対応しています。大容量なので重量はありますが、スリムでコンパクトな形状。ハンドル付きで持ち運びやすく、コンセントが足りない場合やコンセントが近くになくても電源に困ることがないですね。普段使い用というよりは、キャンプなどのアウトドアで使用したり、LED ライトも搭載されているので、防災グッズとして備えておくと安心な商品だと思います。今回の動画は以上です。この動画が参考になった方は、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。